ハヤトマッハプロレスワールドへようこそ。本日はチャボゲレド NWA 世界ヘビー級に挑戦した回数について触れてまいります。ゲレロ一家にとって最大の悲願は NWA 世界ヘビー級王座の奪取でした。長男であるチャボは合計3回 NWA 世界王座に挑戦しています。まずテリー・ファンクに続けて2回挑戦しています。チャボはロサンゼルス地区の NWA トップコンテンダーでした。テリーはチャボとの戦いではチャボの土俵で勝負、グラウンドが主体の好勝負となり、チャボはいずれもテリーをあと一歩のところまで追い詰めました。3度目の挑戦は1978年、やはりオリンピックオデトリアムでハーリーレースに挑戦しています。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。本日はチャボゲレロ NWA 世界ヘビー級に挑戦した回数について触れてまいりました。